い、皆様こんばんは。 ATV ライブチャンネルチャプター7がスタートしました。本日はですね、新しい ATV アーティストミシューさんにですね、お越しいただいております。ミシューさん、はい、準備どうでしょうか。はい、OK、はい、です。はい、本日はですね、EXS をですね、普段からお使いいただいているミシューさんにですね、来ていただきまして、EXS のキットクリエーションというものについてですね、深掘りしていきたいというふうに思っています。はい、本日私は天の声がですね進行させていただきますので、皆さん、どうぞよろしくお願いします。お願いします。はい、それではさて、早速ですね、オープニングから素晴らしい演奏をですねお聞かせいただきましたミシューさんにですね、まずは自己紹介、はい、はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。改めましてドラマーのミシューです。普段ライブにはよく出てるんですけれども、こういう配信のチャンネルに出演するのは初めてで、すごく緊張してるんですけれども、全力でナビゲーションさせていただきますので、最後までよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。で、今日もですね、YouTube ライブで配信しておりまして、チャットでね、また応援とか質問とかですね、していただけましたらですね、お答えしていきたいなというふうに思います。本日のテーマはですね、先ほど言いましたような、EXS キットクリエーションを使いこなそうということでですね、まだこの機能をですね使ったことがないというミシューさんに、お越しいただきましたので、はい、一からですねちょっと体験をしていただいて、はい、オリジナルキットをですね作って実際に演奏をしていただこうかなというふうに思っております。はい、早速ですね進行していきたいと思いますけども、はい、とその前にですね、ご自身が、EXS ユーザーということで、ミシューさんにですね、EXS の、使った感想みたいなものをねちょっとお聞きしてみようかなというふうに思いますので、ミシューさんよろしくお願いします。はい、私は自宅で EX2MK2 という、コンパクトな EXS を使っております。それで、一番好きなところはとても音がいいところです。普段は、ライブでは生ドラムを叩くんですけれども、その力加減とか変えずにそのまま練習できる電子ドラムだと思っています。とてもなんか繊細な練習までできますので、もう本当に皆さんに使っていただきたいなと思っております。はい、あとはインディビデュアルミディレコーディングというのがありまして、そちらを使うととても楽に編集ができたりしますので、はい、とても自分にとっていい選択をしたなと思っております。ありがとうございます。なんかね、言わせた感がちょっとありますけども、ちょっと本当に感想を、言っていただいたということでですね、非常にありがとうございます。はい、そんなEXS ユーザーのミシューさんにですね、今日のテーマでもあるですね、EXS のキットクリエーションを、体験していただこうと思います。まずはですね、ちょっとその今ドラムの位置にいますけども、ちょっと移動していただけますでしょうか。はい。はい、お願いします。この打ち合わせの時にですね、知ったんですけど、本当にミシューさん、キットクリエーションを使ってませんでした。大体こういうのってこう、やらせっぽくですね、やってない手でっていうのはあるんですけど、本当にやってないっていうですね、そういうことだったんですけども、はい、はい、で、本当に今日はね最初の体験ということで、準備 OK でしょうか。はい、はい、で今ミシューさんの目の前にですね Mac がありまして、はい、ブラウザーにですね、今 ATV の公式サイトが立ち上がっていますね。はい、はい、じゃあこれをですね、ここからサウンドストアというところに行こうと思うんですけども、はい、まず真ん中に ATV のロゴがありまして、その左側にですね、はい、サウンドストアというですね、文字があるんで、そこをですねまずはクリックしましょう。はいはいはい、このページがサウンドストアというページ、ここまでは見たことがある感じですよね。はいはい、でサウンドストアっていうのはですね、A ドラムス用の単品のサウンドのダウンロード販売であったりとかですね、 EXS シリーズのですね追加の無料追加キットみたいなのがですねダウンロードできるようになっているサイトなんですね。はいはい、全部、はい、
無料ですよね。はい、全部無料ですね。はいはい、それはさすがに経験済みみたいですね。はい、はい、ということで、その無料キットはですね、まあ、あのサウンドと書かれた真ん中の方にありますね。そこの下にですね、はい、ちょっと、ブラックアウトしてて見えにくいですけど、EXS シリーズというボタンがあるので、はい、ここを押してください。はい。はい。はい、ちょっと下の方を見ていただくと、はい。あの、はい、全部で13個のですね、無料キットがですね、ダウンロードできるようになってますので、あの本当に今まだこれもやってないっていう方はですね、ぜひあの、まあ、無料なんで、ダウンロードして、自分の EXS に追加していただくと、あのサウンドも実は増えるんですよ。中に入ってるものにプラスしてまた違うサウンドも入ったりしますので、はい、まあ、非常に、いいんじゃないかななんていう、はい、すごいですね。はい、あの EXS ってあの、まあ、もう持ってられるんで分かってると思うんですけど、あの A ドラムスのようにですね、まあ、音源の方でこうスネアとかシンバルをですね、こう取っかえたりすることができないんですけども、あの例えばこっちのドラムキットのスネアとあっちのドラムキットのシンバルみたいなね、そういう組み合わせが、まあ、できなかったんですよ。でそれを、まあ、可能にしようというのが実はこの EXS キットクリエーションっていう機能なんですね。ああ、そうなんですね。それ全然あの多分、まだ未経験なんで分かってないと思うんですけど、はい、これ順番にあの、スパルタでやってきますんで、はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、そうですね。じゃあ、あの、まあ、この辺でですね、実際にミシュさんにですね、操作をねしていただこうと思いますけど、はい、まずこのキットクリエーションやる前にですね、ATV サウンドストアにですね、事前にあのアカウントを作って、まあ、自分の EXS の機種を登録しないといけないんですね。はい。はい、でそれはもうミシュさんはやったんですよ。はい、はい、登録済みです。はい。もう自分の、あの音源のプロダクト ID も登録して、はい、はい、登録済みです。素晴らしいです、ね、そこまではやっていただいてありがとうございます。はい、で、このページのですね、左のメニューのね、一番上の方にですね、あの初めての方へっていうのがあるんですけど、あの登録する時にどうしたらいいんだろうとかいうことにですね、あの心配な方はこれこう見てですね、あの順番にやっていただくと、アカウントの登録ができるようになりますので、ぜひですね見ていただければと思います。でそれではですね、さっき、まあ、登録された、ミッシュさんにはですね、まあ、左のメニューの、中頃にある EXS キットクリエーションっていうボタンをですね、はい、ちょっとクリックしていただきましょう。はい、はい、地味ですねこうもう文字しかないっていうね、あのちゃんと必要なことが書いてあるんで、あの何をやるんだと、ステップ1何をやるんだというのをですね書いてありますんで、あの、根気よく最初だけは読んでくださいという感じです。はい、でここでですね、もう先ほどあの登録を済ましたミシューさんの画面にはですね、新しくキットファイルを作成というあの項目があって、そこにですね EXS2M2 というのがもう出てます。これがあの、はい、ミシューさんの持っている機種でも登録されていると、はいはい、ここにあの登録されてないとですね、機種名も出てきませんし、キットファイルが作れないということですので、まあ、そこまではぜひ皆さん頑張ってたどり着いていただければなというふうに思います。はい、それではですね、この実はキットファイル作成の下にですね、履歴っていうのがあるんですけど、これミシューさん何だと思います？はい、履歴、今まで作ったセットが見れる。素晴らしい、はい、正解、はいはい、その通りで、履歴作ったあのキットファイルはですね、この履歴にどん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 出てき残ってきますので、はい、まあ後からねちょっとそれをベースにまた作り変えるとか、そういうこともまあできるんじゃないかなっていうふうに、便利な機能です。はい、はい、で、それではですね、あのキットファイルを作成しますっていうことにしたいと思いますので、キットファイル作成へというボタンをじゃあ押していただきましょう。はい、押しました。はい、はい、キットファイルを作成しますかって出てきました、はい、なのでこれは OK しましょうね。はい、はい、でこうするとですね、まあ、ステップ2もまた地味な画面で出てきまして、はい、もう相変わらず地味ですね、はい、
こんな感じの画面が出てきます。そしてですね、はい、順番にいきますけれども、はい、まずやることはですね、楽器を選んで、それから何を登録するかっていうのをですね、順番にやっていきます。はい、はい、今すいません、キックを、はい、パッドを、ね、押してしまいました。はい、選ぶっていうところがありまして、はいはい、パッドを選択でまずはキックからいきましょうかね。はい、はい、で横にインストグループっていうのがあって、これもキックで選んでいただくとキックだけが出てきます。はい、はい、なのでちょっと、いくつかですね、はい、聞いてみましょうかね。はい、ちょっと待ってくださいね。はい、はい、なってますね。はい、はい、こういうふうにして一つ一つの楽器の音をですね、視聴して聞くことができます。はい、でまた別のものをじゃあ聞いてみましょう。はいはい、はい、で上のバッテンボタンでね、はい、ウィンドウが消えたりしますけれども、はい、はい、で今回ですね、10月31日に新しいですね、サウンドを実は追加したんですよ、こっそりと。はい、でそのですね、音色を中心にですねキットを組んでみたいと思いますので、はい、この中からメイプル NK22 の C っていうですね、もう何のことかさっぱりわからないですね。メイプルだけはわかりますけどね。はい、はい、それをですね、じゃあセットというふうに、はい、押していただくと、はい、はい、セットされました。じゃあ次はですね、スネアに来ましょう。はい、はい、さっきのパッドをスネアに変えて、はい、インストグループもスネアに変えます。はい、はい、で、じゃあここはもうお好きな音色を選んでいただきたいので、はい、またちょっと視聴をしていただきながら、はい、どうでしょう。はい、ちょっと割とハイピッチですね。はい、はい、ちょっと割とドライな感じで、はい、はい、ちょっとこちらで、はい、じゃあそのドライなスネアにされました。はい、はい、じゃあ次はタムに行きましょう。はい、はい、タム選んでいただいて、タム1ですね。はい、はい、タムの中から、まあ、今回はそのメイプルの N-10C ですね。はい、はい、これを選びます。はい、はい、これも新しい音色です。はい、はい、じゃあタムの2を、はい、はい、選んでいただいて、まあ、タムグループですからそのままで、はい、はい、今度は12ですね、メイプルの T12、はい、を選んでいただく。はい、じゃあ次タム3、はい、フロアタムですね。はい、はい、どうでしょうか。ちょっと BGM が消えてます、ね、はい、はい、じゃあ次、はい、タムが終わりましたのでシンバルに行きましょうか。はい、はい、でシンバルもちょっとじゃあ聞くのでやっぱり BGM 消しましょう。はい、はいじゃあハイハット、はい、ちょっと聞きながら好きなものを選んでいただいていいかなと思います。はい、お、いいですね。はい、はい、こちらでいきます。はい、じゃあ次はクラッシュに行きましょう。はい、クラッシュシンバルを選んでいただきます。はい、はい、じゃあクラッシュもちょっと何か音聞きますかね。はい、これ視聴できると結構いいですよね。なんかイメージが湧くというか、うん、そうですね、うん、音も綺麗なんで、はいはいはい、はい、じゃあどんどん、はい、決めていきましょうかね。はい、はい、はい、じゃあその音色でいくと次、はい、クラッシュ2ですね。はい、はい、じゃあクラッシュ2をまた別のクラッシュで、はい、はい、ちょっとダーク、はい、2はこれで、はい、じゃあ2はこれでいきます。はい、はい、じゃあ次は最後ライドかな。はい、はい、ライドいきましょう。いいですね。はい、
こちらでいきます。はい。これで、セットしてもう一個なんか残ってますね。はい。はい。ちょっと見てみましょう。そのチェックっていうところを、はい、はい、選んでいただいたんですけども、はい、これで全部、まあ、もう一回あのこの視聴をねすることも、はい、できるんですけれども、もうここでじゃあ早速ですね、キットファイルを作りましょう。はい。はい。はい、じゃあ名前を今回はライブチャンネル07という名前で。はい。はい。こちらでいきます。でそこでですね最後にですね、キットクリエーションというボタンを、押してください。はい。はい。で。また地味な画面の下にですね緑色のダウンロードのボタンが出てきましたので、はい、これをじゃあ押してください。はいはいはい、はい、これであの画面の下の方にちょっとこうダウンロードの、ね、待ちが出てますけども、はい、待ってる間にちょっとお話ししますと、はい、あのこれで何がダウンロードされるかというと今選んだ音色が、まあ、キットの形になってダウンロードされます。でこれをSD カードにですね、まあ、保存してで XD3 に持っていってそこで、インポートしてっていう、まあ、作業があるんですけども、まあ、今回はですねあの、ミシュさんの演奏していただいているのは、EXS5 という機種なんですね。で今作ったのは EXS2 マーク2の、まあ、あのキットなんで実はそのままじゃ使えない。当然プロダクト ID も違うので、まあ、使えないわけですけども、まあ、そこは、こういう番組ですのでキューピー3分クッキー君のようにですね、もうあらかじめ、選んだものをですねちゃんと EXS5 の方に、インポートしてきております。はい、なので、これでですね、この音色を使ってですね、まあ、1曲ちょっと演奏していただきたいところなんですけれども実は今ミシュさん見えてないんですけど私の目の前にですね、あのチャットでいろんな応援メッセージが実は来てます。あ、はい。はい。ちょっとそれをご紹介していこうかなって思います。はい、まずね、あのこうパチパチパチっていうのが、ね、はい、あのいただいてたりとかですね。ありがとうございます。質問も来てまして、はい、質問ですと、EXS キットは音色がいくつありますでしょうかっていうことなんですけど、そもそもドラムキットは5つ入ってるんですね最初にね、はい、それはあのミシュさんも買った時に5つだったと思いますけど、はい、でさっきの13個の無料のキットがあるんで、はい、それをダウンロードして入れると全部で18個あります、はい、で、基本的には今あのキットクリエーションというところで見た音色あれが全ての音色なんですね、はい、だからそこをうまく組み合わせてこのキットクリエーションでまた新たに自分のキットを作ればどんどん増やせますよという感じです。はい、はい、またもう一個ですね、メッセージ来てまして、はい、3日前に EXS3SC がうちにやってきました。今日はたくさん勉強させてもらいます。いいですね。嬉しいですね。はい、まあそういうことで、皆さんまたあのどんどんチャットにですね、ぜひ、メッセージいただければななんていうふうに思いますけども、じゃあミシュさん早速その今作ったキット新しい、はい、音色で作ったキットですけども、演奏していただきたいと思いますので、はい、ドラムの方に移動してください。はい、はい、はい、いやこれ割と簡単に今さらさらやってましたけど、はい、これちょっとね覚えてしまえば本当に簡単なんですよ、はい、で私今ちょっとあそこをクリックしてどこをクリックしてたんて言いましたけど、もう多分次は一人でやれると思いますし、はいはい、その辺は簡単な機能じゃないかなっていうふうに思ってますので、はいはい、じゃあ今日はですね、EXS の内蔵デモ曲の中からですね、はい、ロック1という曲をですね今先ほど作った新しい10月31日に公開した新しいキットを、音色を使ったキットで、演奏をしていただきたいかなというふうに思います。それではちょっとマイクを振ります。
い、ありがとうございます。ございます。はい、 なかなかあのちょっとロックな感じのサウンドだったじゃないかなと思いますけどね、はい、ありがとうございました、はい、ありがとうございました。はい、さてですね、今日のメニューはですね、実はここまでなんですけども、いつもより早かったかな。いや、そんなことはない、はい、あの長い時はね、この3倍ぐらいやってる時もあるんですけど、はいはい、まあ、そういう時もありますということで、はいはい、今日キットクリエーションみんな分かりましたかね。本当にあのどうですか皆さん、あのなんか質問があればぜひこの機会にと思うんですけども、はい、あのなんていうかこう我々もあの毎月この番組をやっておりまして、ミッシュさん今回初めてですけどね、あの、意外とねネタがそろそろ尽きてくるっていう感じになってきてるんですけど、あの、ミッシュさんに登場、新しい、ね、方に登場していただいて、あの、まあ、ちょっと雰囲気も変えてみたいなやってるんですけど、考えてる人間一人なんで、あの、本日のライブチャンネルはですねここまでとしたいと思います。皆さん最後までですねお付き合いいただきありがとうございます。本日のゲストはミッシュさんでした。はい、また次回お会いしましょう。ありがとうございました。さようなら。